炭酸が胃袋に染み渡っていく。あ、そうだ。司くん、ちゃんとご飯は食べてる？ああ、万全の状態で今日のオーディションに臨みたかったからな。今朝もしっかり。お腹すっごい音したよ。あれだけ迫真の演技をしたんだ。お腹が空いていてもおかしくないだろうね。